はい、ということで、久々に、ドラマの感想大会ということで、今回はエルピス1話。長澤まさみさん主演の連ドラということで、すんごい見応えがあるドラマだった。オリジナルの話なのかな？すごく、なんか、冤罪という重たい題材で、話が進んでいくので、これはちょっと内容とても気になるところです。エンディングのところですごく意味深な表現がなされていたので、これは一つ二つ、いろいろなんか盛り込まれていきそうだなというので、とても楽しみなドラマだなと思っています。で、そんな長澤さんがアナウンサーらしい喋り方、すごいなぁと思って、アナウンサーなりのやっぱり喋り方ってあるんだなぁと思いながら、ちょっと長澤さんっぽくなくてびっくりした瞬間だったなぁっていうのと、長澤さんやっぱり水をめちゃめちゃ飲んでるシーンが多かったけれども、この水の CM 張りに映える、本当にもう CM かっていうぐらい飲んでるからね。あれはすごい、もうそのまま CM やれそうって思って見てしまった。すっごい綺麗、綺麗だったわ。あと、今回は、初めましての前田さん。お名前はよく見ていた俳優さんなんだけど、名前がゴードンっていうのかな？めっちゃ強そう、ゴードンさん。これはすごい、初めましてなので、ちょっとこれから目力めっちゃすごかった。 これから見るのもこの方も楽しみ。鈴木さんはテセウスの船の依頼だったので、これもまた楽しみだなっていうのと、長澤さん自身はダー子かな、1の時のドラマ以外だったので、またこのギャップが激しいのでちょっと楽しみだなと思っているところでもって、スタッフロールで気になったお名前が何人かいらっしゃって、吉田ユニさん。この方、私的にすごくデザインが好きだなと思ってる方なので、ちょっといいデザイン、ちょっともうめっちゃテンション上がるなと思ってるので、もう一回よく見直したいなと思ったところ。あと、大体の連ドラにはもうおなじみの原由子さん、フードコーディネーターの方。この方の、もう、フード、本当に、毎回美味しそう。こっち、本当いつも、お腹空かせて見させてもらってます。ということで、また今回も楽しみにさせてもらっているところ。ということで、まあ、もう、これから、このエンディングのね、女の人のなんだろうね、監視しているような、なんだか試されているような、あの感じ、どうなっていくんだろうか。すごい、ハラハラドキドキ、また楽しみです。